自信ある人。はい、こちらじゃん。字が怖いね。かくれんぼするです。はい、じゃん。はい、続いてキュートなポイントがこちら、じゃん。死んだふりをするです。どういう香りなの。あ、なんかこれはちょっと女性性を高めるみたいな。いや、佐辺さん女性性高まってる。どうかな、どうかな。え、なんか、あれ、なんかいる。え、なんか、え、なんか、もじもじしてるおじさんだって。井上さんのお手本になるプレゼンをお願いします。え、なんで開けてるんですか、あなた今。食べちゃうかなと思って、チョコレート。あれ、うん、キャラメリゼされちゃった。いる、大丈夫。キャラのダメですね。あー、これ以上。これもレナーはもう自分の可哀想を高めるための道具として。頑張れ、はい、頑張れ。ここからはちょっとあの高級な、私もご褒美に食べたりするチョコレートを紹介します。なあ、とろける。おいしい。あ、大丈夫、大丈夫。これ以上無理。待って待って待って、皆さんにもご用意があるんですよ。カーテンを開けてください。ベルナシオンだっけ。ベルナシオン、うん、これ違うか、俺さっき、うん、買ったやつと違うかな。あれ、ベルナシオン、コンビニにあったから。それです。あ、これ、なんで。じゃあ家帰って食べよう。本物のベルナシオンか。ちょっと、はい、ちょっと待ってください。今腰痛なんで。ちょっと遠かったですね。線、あ、線が、あの、こう切れ目が入ってる。なんでだと、これいいんじゃない。早く冷めるから、てんちゃん。どうです、正解は。あ、違う。あ、違うの。合ってます。てんちゃん合ってた。唯一無二感。ちょっとこのもう一回。すげえ食ってるんですよ。いいじゃないですか、一個でも。すげー食ってる。結局わかんない。わかんないかい。何もわかんない。言語化してくれ誰か。